ここは色を重ねて質感を表現。うん、こんな感じかな。これで大体できたから、あとは。よし、全体を確認して細かいところを整えていこう。前に雪平先生から指摘を受けたところは意識して直したし、今回こそ。はい。はい。やっぱり雪平先生厳しいな。でも言ってることは納得できる。今回の好評をちゃんと生かしていかないと。ちゃん、もしかして今日の好評のことで悩んでたりする？あ、うん。技術的なところはわかるし直せると思うんだけど、魅力がないってどういうことなんだろう。確かに今日の絵はちょっと生き生きしてない感じがしちゃったかも。なんていうか、えなちゃんの絵はいつも私を見てって言ってるような感じがするんだけど、今日はそういうのがなくて。構図がいまいちなのかな。でもそこは褒められたはずなんだけど。あ、あれって初心者向けの絵画教室だっけ？最近できたっていう。うん、先生が明るくて優しいから子供に人気なんだって。へえ、私たちのところとは随分雰囲気違うね。みんな楽しそうだね。本当にね、必死にデッサンとかやってるこっちとは大違いっていうか。あれ？ねえ、双葉、あの子、先週も絵画教室の前にいなかった？あ、そういえば、前に見かけた時も、なんだか深刻そうな顔してたね。あそこにいるってことは、絵画教室に興味があるのかな？入るの迷ってるのかな。まあ確かに絵を描くのって結構気力いるしね。初心者向け絵画教室、お子様からご年配の方までどうぞ。こういうところに通えば私でもちょっとは上手くなれるのかな。でも幼稚園の先生になるの楽しみだね。
私も一緒にいっぱいワンダホイしたいよ。絵画教室に入ったらなんとかなるかもしれないって思ったけど、きっと3歳の子より私の絵の方が下手だし、みんなに笑われちゃうだろうな。もう時間だし、宵崎さんの家に行かなくちゃ。あとは煮込めば出来上がりだね。今日依頼されてるのは作り置きだけだけど、宵崎さんはまだ作業中みたいだし、軽くお掃除してようかな。冷蔵庫の中はこの前したから、今日は、はあ、動いてれば気が紛れるかもって思ったけど、ダメみたい。幼稚園の絵、どうしよう。うまく描けなかったら、小さい子たちをがっかりさせちゃうかも。望月さん？うっ！あ、宵崎さん！作業してたんじゃ。今一段落したんだ。それより、なんだか元気ないね。何かあったの？あ、すみません。心配かけてしまって。全然大丈夫だよ。望月さんにはいつもお世話になってるし、私にできることがあれば、何でも言ってほしいな。宵崎さん、ありがとうございます。じゃあ、その、聞いてもらっても、いいですか？ケイ、アミヤ、イラストができたから確認してもらっていい？わかった。それじゃあファイル送って。的なイメージは問題ないと思う。僕も確認したよ。気になったところまとめて送ったからよろしく。二人ともありがとう。調整してみるね。エノノ、どうしたの？何か悩み事？あ、まあちょっと絵のことでね。絵のことって？なんていうか、先生に絵に魅力がないって言われたんだよね。今回は手応えあったのに、どうしてかなって思って。先生の言い方的に技術的なことじゃないと思うんだけど、何が足りないのかよくわからなくてさ。魅力か、難しい話だね。僕たちはエナナの絵が好きだし、どの絵も魅力があると思うけど、画家の人ってやっぱり見方とか違うんだろうね。うん、こっちが描けたって思ってもダメなところをズバズバ言われちゃうしね。けど通い直してよかったな。
少しずつだけど、ちゃんと勉強してた頃の勘が取り戻せてる気がするし、自分でも良くなっていってるなって感じるから。そっか、頑張ってるんだね。そういうのいいね。僕たちも応援してるよ。ありがとう。時間はかかるかもしれないけど、もっと上手くなってケイたちの曲にもっと合う絵を描くから待っててよね。うん、楽しみにしてる。あ、絵って言えばどうしたの？ごめん、エナナ、ちょっと相談に乗ってもらってもいいかな？え？うん、もちろんいいけど、どうしたの？実は私の家に来てくれてるお手伝いさんが絵のことで困ってるんだ。学校の行事で職場体験があって、そこで幼稚園の子に絵を教えなきゃいけないらしいんだけど、その人は絵が苦手みたいで、上手に描くコツが知りたいって言ってたんだけど、私はあまり絵に詳しくないから力になれなくて。そうだったんだ。絵が苦手なのに教えろっていうのは無茶だよね。それに子供って結構容赦なく言うこともあるし。うん、だから何かアドバイスできたらいいなと思ったんだけど、エナなんだったらその人にどんなアドバイスをする？アドバイスか。実際に絵を見てみないと何とも言えないかな。じゃないとなんで悩んでるのかもわからないし。でもそこまで悩むってことは相当なんだろうね。私もその人の絵は見たことはないんだけど、子供に教えるなんて絶対できないって言ってるんだ。いつもお世話になっているから何とかしてあげられたらって思ったんだけど。うん、ねえケイ。ちゃんとアドバイスができるかどうかはわからないけど、私その子の相談に乗ろうか？え、いいの？うん、ケイにはいつも助けてもらってるし、私にできることだったら協力したいから。エナナ、ありがとう。すごく助かるよ。でもどうしようかな。私がお手伝いさんから写真とかで絵のデータを預かって、それをエナナに送る感じでいい？ああ、ケイも曲作りで忙しいんだし、その子から私に直接送ってもらっていいよ。連絡先も教えていいからさ。そっか、わかった。じゃあ連絡しておくね。エナナ、本当にありがとう。きっと喜んでくれると思う。かなでも嬉しそうでよかったな。まあ、私も何かを教えてあげられるほど描けるわけじゃないけど。でも、できるだけのことはやってみようかな。今日も早速作業に。ん？メッセージ？はじめまして、望月穂奈美と言います。突然メッセージを送ってしまいごめんなさい。由井崎さんから紹介してもらい連絡をさせていただきました。東雲さんのお時間を取ってしまうことになり大変申し訳ないのですが、今とても困っていまして、ご迷惑をおかけしてしまうのですが、よろしくお願いします。なるほどね、この子が奏が言ってた子か。奏の言ってた通り、丁寧ないい子って感じだな。はじめまして、東雲エナです。そんなに絵に詳しいってわけじゃないけど、わかることなら答えていくから気軽に聞いてね、と。ありがとうございます。そう言っていただけるととてもありがたいです。
絵について悩んでいることはたくさんあるんですが、一番大きい悩みは絵を描いてもそれが何か分かってもらえないことです。描いても何か分かってもらえない？そこまで行くと結構描けなさそうだな。やっぱり一回絵を見てみないと、ちゃんとしたアドバイスするのも難しそうだから。よければ描いた絵の写真を送ってもらってもいいかな。実際見た方がアドバイスしやすいし。あれ？返事が来ない。今絵の写真撮ってるのかな。ちょっと待ってみよっと。来ない。もう30分も経つのに。結構遅い時間だし、もしかしたら寝ちゃったのかな。それなら仕方ないけど。あ、来た。なになに？遅くなってしまってすみません。絵の用意に手間取ってしまいました。もしかして一から絵を描いてたのかな。やっぱり丁寧な子だな。犬の絵なんですけど、どうでしょうか。犬か。正確に描くのは難しいけど、デフォルメしていいならアドバイスもできそう。え？なにこれ？この黒いの一体、ナマコ？というか、もっと複雑な、言っちゃえばなんかの内臓っぽいっていうか。抽象画として見ればセンスあるのかも。もしかしてメタファーとして表現してるとか。いや、冷静に考えて絵が描けないって言ってる子がそんな高度なことできるわけないか。これなんてコメントしよう。とにかく何か返信しないと。ありがとう。送ってもらった絵、確認したよ。すごく印象深い絵だなって思ったよ。これが限界かな。すみません。驚かせてしまいましたよね。まあ、かなりね。見てもらった通り、全然絵が描けないんです。何回か自分でも練習したんですけど、でもどうしてもうまくできなくて。東雲さん、お願いします。この絵を何とかする方法を教えていただけないでしょうか。うわ、何とかって言われてもな。難しいとは思うんですけど。幼稚園の子たちにちゃんと絵を教えてあげられるようになりたいんです。なんか、一生懸命な子だな。一回きりの職場体験なんて適当にやればいいのに。誰かのために頑張っちゃう人なんだろうな。もしよかったら直接教えようか？メッセージだと一回一回写真送ったり文字を打ったりしないといけないしさ。そこまでしてもらっていいんですか？今でもかなりお時間を取っていただいているのに。気にしなくていいって。教えることも絵の勉強になるっていうしね。もちろん望月さんが迷惑じゃなかったらだけど。どうかな？いえ、全然迷惑じゃないです。東雲さんがいいならぜひお願いします。それじゃあ決まりだね。今日はもう遅いし、場所とか日にちはまた今度決めようか。はい、本当にありがとうございます。
馬体験のことがあって、最近は少し憂鬱だったけど、東雲さんが教えてくれることになってよかった。これで、ほんの少しでも、せめて何を書いてるのか分かってもらえるくらい上手くなれれば、きっと大丈夫だよね。結局、教えてもらう場所はまだ決められてないけど、どこかいいところあるかな。みんな、おはよう。あれ？タクタクタコタコ吸盤プニプニ、まるまる太陽さんさんさん。エムちゃん楽しそうだね。何描いてるの？あ、花見ちゃん、タコさん描いてたんだ。タコさん？あ、エムちゃんすごく上手。可愛くて明るい雰囲気もあって、小さい子も好きそう。いいなぁ、私もこれくらい描けたらいいのに。今度の職場体験でちっちゃい子に絵を教えるでしょ。でも私、誰かに絵を教えるの初めてだから、うまくできるかちょっと不安なんだ。だから今から練習してちょっとでも上手くなりたいなって。エムちゃん、こんなに可愛い絵が描けるのに、エムちゃんも不安なんだ。あ、そうだ、花見ちゃん、一緒にお絵描き練習しようよ。先生役とちっちゃい子の役を交互にやってくの。そしたら教える方も描く方も練習できるでしょ。あ、うん、いい案だと思う。思うんだけど、でもそれって M ちゃんに私の絵を見せることになるよね。それは、ほなみちゃん？あ、ごめんね。実は、ほなみちゃん、絵を描くの苦手だったの？何を描いてもうまく表現できなくて、絵を見て笑われることもあるんだ。だから幼稚園で絵を教えるって知った時、どうしようって不安だったの。そうだったんだ。だからほなみちゃん最近元気なかったんだね。ごめんね、エムちゃんに見せたくないわけじゃないんだけど、人前で描くのは少し抵抗があって。でも絵が上手い人に教えてもらえることになったから、上手に描くコツとかを聞いて、本番までにはなんとか描けるように頑張ろうって思う。いいな。いつ教えてもらうの？週末なんだけど、まだ場所は決まってないんだ。私の部屋、エアコンの工事が入ることになってて使えないし、でも相手の方のお家にお邪魔するのも申し訳ないなって思って、いい場所がないか探してるところなの。そっか。あ、それなら私もその練習一緒に参加してもいいかな。え、Mちゃんも？うん、私も絵の練習したいし、花見ちゃんと教えてもらえるなら嬉しいなと思って。それに私の家だったら全然大丈夫だし、思いっきり絵が描けると思うんだ。あ、花見ちゃんと教えてくれる先生が良ければだけど。ありがとう、Mちゃん。私は大丈夫だから、教えてくれる人、東雲さんに聞いてみるね。うん。変だ
だなぁ。望月さんに送ってもらった地図からすると、大鳥さんの家はこの辺のはずなんだけど、それっぽい家、全然見つからないし。お？あの子、どこかで見たことがあるような。あの時の。え？やば、聞こえちゃった。あ、もしかして東雲さんでしょうか。え？ってことは、もしかしてあなたが。はい、望月です。今日、絵を習う予定な。望月さんってあなただったんだ。え？最近何度か絵画教室の前にいたでしょ。実は私その時見かけてたんだ。え？見られてたんですね。恥ずかしい。すごく真剣な顔してるなって思ってたけど、やっぱり悩んでたんだ。それならちょっとでも力になってあげないと。じゃあ改めて、私は東雲エナ。エナって呼んでくれていいよ。はい、望月花見です。今日はよろしくお願いします。エナさん。うん、よろしくね。っていうか、大鳥さんってこの家どこにあるの？ずっと探してたんだけど、全然見つからないんだよね。ここが大鳥さんの家だと思います。え？ここって美術館とかの敷地じゃないの？大きい門と柵しかないし。その門に大鳥って表札があるので。え？本当だ、大鳥って書いてある。嘘でしょ、こんな家に住んでる人実在するの？確かにこんなところに美術館あったっけって思ってたけど。エムちゃん、大鳥さんお嬢様なので。いやいやいや、お嬢様にも程があるでしょう。こんな家に住めるなんて相当大きな会社の社長令嬢としか。お？大鳥？いや、まさかね、フェニラン経営してるあの大鳥グループの人とか、そんなわけ。多分その大鳥さんで会ってると思います。私もお家には初めて来たのでびっくりしましたけど。え？大鳥グループのお嬢様に絵を教えるってこと？はい、事前にお話ししてなくてすみません。絵を描くことで頭がいっぱいになってしまっていて。いや、報告されるほどのことでもないし、別にいいんだけど、ちょっとびっくりしちゃった。じゃあ、ひとまず、入ろうか。はい。何これ、やば。リビングから庭園が見えてる家とかある？お高いホテルレベルじゃん。っていうか、あそこに飾られてるのってレミドールのパレード？まさか本物じゃないよね。これがお家なんですね。
ランでショーキャストやってるっていう真冬の後輩ちゃん。はい、私オートリエムです。まさか朝比奈先輩のお友達なんてびっくりです。今日はよろしくお願いします。シノノノノメさん。うん、よろしく。っていうか、シノノメね。シノノノメじゃなくて。あ、ごめんなさい。シノノノ？じゃなくて、シノノメメですね。でも、エナで大丈夫だから。なんか、結構ぶっ飛んでる感じの子だな。やっぱ、お嬢様だから？真冬が普段どんな感じでこの子と話してるのかちょっと気になるかも。あ、いらっしゃい。 M のお友達だよね。今日は遊びに来てくれてありがとう。あ、こんにちは。お邪魔しています。そんなにかしこまらなくても大丈夫だよ。後でお菓子を持っていくからゆっくりしていってね。ありがとうございます。それじゃあ早速あたしの部屋に行こう。それじゃあ早速絵を描いていこうか。でもその前に、念のため確認なんだけど、花見ちゃんと M ちゃんは幼稚園の子たちに絵を教えられるようになりたいんだよね。はい、そのためにまずは何の動物を描いたのか分かってもらえるようになりたいです。なるほどね。じゃあほなみちゃんの目標はそれにしよっか。はいはい、私は幼稚園の子にどう教えたらいいのか知りたいです。どう教えたらか、なら、M ちゃんがどれくらい描けるのかも知りたいから、まず最初は二人で一緒に描いてみて、その後、ほなみちゃんは動物を一種類描けるように練習。M ちゃんはどう子供たちに教えるか考えていこうか。画材は私もいくつか持ってきたし、好きなものを使ってもらっていいけど。私も今日のために鉛筆も絵の具もいっぱい準備しました。一緒に使いましょう。この絵の具とかすっごくピカピカして綺麗だからいっぱい使いたいです。へえ、確かにいい色って。じゃあそれラピスラズリの絵の具じゃない？普通のチューブの半分以下しか入ってないのに5万はするっていう。え、M ちゃん、どうしてそんなすごいもの？大きな画材屋さんに置いてあって、綺麗な色だからお小遣いで買ったんだよ。だからみんなで使おうよ。きっと綺麗な絵が描けると思うんだ。使えるわけないでしょ、そんな貴重なもの。え、でもせっかく買ったし使わないともったいないかなって。そうだけど、じゃなくて、これは固形水彩絵の具だからかなり使いにくいの。うまく塗るには結構技術がいると思うよ。そうなんだ。じゃあ今日は使えないの？あ、まあ今度使い方のサイトとか教えてあげるから、それで試してみたらいいんじゃない？のんぼりしたと思ったらすっごい笑顔になってる。ちょっと型破りだけど素直な子だな。さて、じゃあまずは二人ともこの紙に好きな絵を描いてみてくれる？はい。どれどれ、M ちゃんは、お、紙からはみ出しそう。
大胆だな。描いてるのはリスみたい。うん、尻尾のふわふわした感じとかよく描けてる。デフォルメもうまいし、幼稚園くらいの子ならこういう絵好きそうだな。これなら M ちゃんの方は問題なさそうだけど。すごい険しい顔で固まってる。ほなみちゃん、調子は？ごめん、驚かせちゃったかな。ほなみちゃんは描けてるかなって思ったんだけど。すみません、まだできてなくて。何を描くかで悩んでるとか？いえ、指導をお願いしておいて。こんなこと言うのはおかしいんですけど、描いてるのを見られるのが恥ずかしくて。え？その、私あんな絵しか描けなかったので、小学校の図工の時間とかもクラスメイトの男子に笑われていて、幼なじみの子たちはからかう子を怒ってくれたり、気にしないでいいよって言ってくれたんですけど、でもそれから人前で絵を描くときはまた笑われるんじゃないかって不安になっちゃって。ほなみちゃん、トラウマになっちゃってるってことかな。なんかちょっとわかるな。人前で自分の絵をケチョンケチョンに言われた時って本当にショックだし、他の人と比べられて酷評されるのは私だって。でも大丈夫だよ、花見ちゃん。最初から描ける人なんてめったにいないから。みんな人に見てもらったり教えてもらったりしながら上手くなっていくんだと思う。だから怖いのはわかるけど、ちょっとずつ見せていこう。ほなみちゃんの絵を見て笑う人はここにいないからさ。そうだよ、私も見せるから一緒に頑張ろう。そうだよね、ここで恥ずかしがってたってしょうがないよね。今日は練習しに来たんだし。そうですね、少し怖いですけど描いてみます。よろしくお願いします、エナさん。うん、頑張ろうね。はい。よかった、ちょっと前向きになってくれたみたい。私に絵の先生なんてできるかなって思ったけど、この調子ならうまくいきそう。ここはこうして。また内臓みたいなもの描いてる。いや、内臓は例えが良くないかも。せめて、横長のおはぎ？なんだかよく見たら、センスがあるような気もしてきたな。何を描いてるのかはわかんないけど、こうずきって色を塗れば独特な雰囲気が出て良さそう。いやいやいや、小さい子にわかるような絵をって言ってるのに、それじゃダメでしょ。ちゃんと誰が見てもわかるような絵になるように教えないと。できました。どうでしょうか。まずこれは何なのか聞かないといけないけど、傷つけないような言い方にしなくっちゃ。ほな
みちゃん、卵描いたんだね。すっごく上手だよ。あ、ちょ、エムちゃん。象を描いたんだけど。あ、これ象だったんだ。やっぱり見えないよね。描き直して。うわ、ダメだよ。私その象さん好きだよ。だから消さないで。え、でも消すくらいなら私がもらっていい？この部屋に貼っちゃおう。ありがとう、Mちゃん。結果的にはいいアシストしてもらえたな。見た限り、ほなみちゃんは描くものがどんな形をしてるのかしっかり捉えきれてないのかもね。捉えきれてない？うん、頭の中のイメージだけで描いちゃうと本物と違う形になっちゃうことが多いんだ。絵が上手い人でもあるんだよ。ここには影ができるはずだからって思い込みで実際の影より濃く描いちゃったりね。へー、そうなんですね。だからまずはしっかり見て模写するところから始めていこう。しっかり見て模写する。昔、写生の授業で同じことを言われたとき、全然うまくできなかったので、できるかどうか。じゃあ、最初はもうちょっと簡単にしてみる？スマホで写真を検索して、印刷した写真の上にトレーシングペーパーを置いて、輪郭をなぞってみるの。それならどう？それならできるような気がします。じゃあ決まり。それでやってみよう。はい。タイムリミットはあと半日ってところかな。正直どう教えたらいいのかわかんないけど、こんなに頑張ってるんだもん、なんとかしてあげたいよね。できてるみたい。ほなみちゃんは自由に描くってなると緊張しちゃうのかもな。それに比べて、ニコニコいっぱいできた。エナさん見てください。どれどれ。これってフェニーくん？持ってるのは風船かな。うん、フェニックスワンダーランドの中をお散歩してるんだ。それで来てくれたみんなに風船をプレゼントしてるの。エナさん、私の絵どうですか？ちっちゃい子をニコニコさせられますか？この元気いっぱいな絵なら大丈夫じゃない？じゃなくて教えるのもやらなきゃいけないんだよね。うまくできるかな。あ、そっか、 M ちゃんはそっちも知りたかったんだよね。そうだな、小さい子が相手ならまずは思いっきり褒めることが大事かな。褒める？そう、だからまずはいいところを見つけて、ここが素敵だねとか、よく描けてるねとかって言ってあげるの。それから直した方がいいところを見つけて、優しくアドバイスしてあげるといいんじゃないかな。優しくアドバイス。私誰かにアドバイスするの苦手で、どうしたらうまくできますか？そうだね。じゃあ一緒に練習してみよっか。私が絵を描いてみるからアドバイスしてみてくれる？はーい。エナさん、なさるのできました。お疲れ様。トレースはいい感じだね。は
私がこんな風に描けるなんて、すごく感動しました。よかったね。これだけできるなら次は写真を横に置いて真似して描けそうだね。頑張ろう。はい。一時はどうなることかと思ったけど、なんとかなりそうでよかった。結構時間経ったけど、ほなみちゃんどうかな。また暗黒物質になっちゃってる。なんで？エナさん、どうしてこうなってしまうんでしょう。なぞるのは上手にできたのに。それはこっちが知りたいんですけど。ちょっと考えてみるから待っててね。はい。さっきまで調子良かったのに、なんであんな風になっちゃうんだろう。画風としてはありだと思うし、もういっそ個性として貫くのも。いや、でも、それじゃあほなみちゃんの悩みは解決されないままだし。やっぱり、向いてないんでしょうか。え？こんなに下手なら、もう絵を描くのは諦めて、Mちゃんのサポートに回った方が。あ。このままじゃほなみちゃん、これからずっと絵を描かなくなっちゃうかもしれない。確かに、私もきついって思う時はあるし、逃げちゃったりもしたけど。でも、もったいないよ。絵はもともと楽しんで描くものなのに。ほなみちゃんが自信を持って楽しく描けるように教えよう。誰でも簡単に描ける絵にするためには。わかった。デフォルメで描けるようにパターンを覚えよう。え？物の特徴を捉えて簡単な形にするの。例えば猫だったら、顔は丸で、耳は三角で。はい、できた。あ、かわいい。見た感じ、ほなみちゃんは丸とか三角とかの図形自体は描けるみたいだから、顔は丸、耳は三角みたいに覚えればきっと動物らしく見えるんじゃない？確かに。やってみます。顔は丸、耳は三角、丸の横に棒を2本書いて。できました。いい感じじゃん。ねえ、Mちゃん。ほなみちゃんの絵、何に見える？え？あ、かわいい猫さんだね。本当？猫だってわかるかな？うん、顔がまん丸のかわいい猫さんだよ。ありがとう。ほなみちゃん、笑顔になってくれた。よし。じゃあ次はクマを描いてみようか。顔は丸で、耳が小さな丸で、こんな感じかな。ほなみちゃんも描いてみて。こうでしょうか。そうそう、よく描けてるよ。ありがとうございます。嬉しいです。それじゃあこの調子でどんどん描いていこうか。次の動物は、
この動物、何に見えますか？お顔が三角で、耳も三角だから、キツネさん！正解！全部わかってもらえた。よかったね、ほなみちゃん。はい、本当にありがとうございます。自分の絵をわかってもらえるの初めてで、すっごく嬉しいです。それなら教えた甲斐もあったかな。一番最初の絵とは大違いだね。そうだ、せっかくだから最初の絵は記念にもらっておこっかな。そんな、捨ててもらって大丈夫ですから。私もほなみちゃんの絵好きだよ。でも最初にほなみちゃんが描いてくれた絵もすっごく好きだったな。うちに飾ってる絵みたいな感じするし。まあ最初のは抽象画っぽい雰囲気はあるよね。額に飾ればちょっと映えそうっていうか。確かに。じゃあレミドールの絵の横に並べようよ。はなみちゃん、描いて描いて。レミドールの絵と並べるのはやめよう。私の方こそ、お邪魔させてくれてありがとう。職場体験は今週末だっけ。頑張ってね。はい、ありがとうございます。エナさんのおかげで頑張れそうです。終わったらどんな絵が描けたか連絡しますね。ありがとう、楽しみにしてるね。それじゃあ、Mちゃん、また学校でね。気をつけて帰ってね。バイバーイ。改めて今日は本当にありがとうございました。描き方を教えてもらって、自分の描いたものを分かってもらえたり、描けてるって言ってもらえたりして本当に嬉しかったです。そっか、私も教えられるような立場じゃないから不安だったけど、そう思ってもらえたならよかったな。はい、エナさんのおかげで少しだけ自分の絵に自信が持てるようになりました。本当にありがとうございます。それならよかった。それじゃあ職場体験頑張ってね。私こっちなので、ここでお別れですね。エナさん、本当にありがとうございました。うん、バイバイ。かなり大変だったけど、なんとかなってよかった。幼稚園に行くのは今週末って言ってたっけ。うまくいくといいな。でも花見ちゃんの絵すごいインパクトだったな。一回見たら忘れられないっていうか、癖になるっていうか、もう一回見たくなる魅力があるんだよね。なんか何を描いてるのかわかんないけど、迫るものがあるっていうか。うん、あれ、この絵最初は何を描いてるのか全然わからなかったけど、よく見るとほなみちゃんなりに象の特徴を表現しようとしてる。多分ここが耳で、これが鼻だ。偶然なんだろうけど、面白い表現になってる。それに表情なんかも描けてる。ちゃんと嬉しそうに見えるっていうか、パッ
とみの印象が強くて気づかなかったな。おなみちゃんはちょっと個性がありすぎるだけで味のあるいい絵を描いてたのに。おなみちゃんが自信を持って楽しく描けるように教えよう。誰でも簡単に描ける絵にするためには。見た感じ、ほなみちゃんは丸とか三角とかの図形自体は描けるみたいだから、顔は丸、耳は三角みたいに覚えればきっと動物らしく見えるんじゃない？でも最初にほなみちゃんが描いてくれた絵もすっごく好きだったな。私の教え方、本当にこれでよかったのかな。ふぅ、ちょっと休憩しようか。ふぅ、みんなお疲れ様。休憩に入るなら、少し教室の隅を借りてもいいですか？もちろん、いいよ。あれ、それってスケッチブック？はい、少し絵の練習をしたくて。え？なんでまた急に？今度、校外学習で職場体験をすることになって、幼稚園の子に絵を教えることになったんだ。ほなちゃん、絵の練習すっごく頑張ってるよね。休み時間にも教室で描いてるみたいだったし。ああ、見られてたんだ。ちょっと恥ずかしいな。恥ずかしがることないでしょ。教えられるようにって一生懸命やってるんだから。そういえば絵を習ったって言ってたけど、どうだった？動物描けそう？あ、うん、一応これくらいには。おお、すごい、ほなちゃん。猫にクマにキツネに、上手だね。うん、ちゃんと特徴を抑えられてる。ほなみ、頑張ったね。ありがとう、みんな。さすがほなみだね。でも、ここでいいの？もし集中したいなら、他の教室もあるわよ。ありがとうございます。でも、できればみんながいるところで描きたいんです。そうなの？静かな方が集中できると思うけど。絵が上手い人に教えてもらったんです。いろんな人に見てもらうことも練習になるって。それに、その人に教えてもらったおかげで自分の絵に自信がついたんです。だから前よりも恥ずかしくなくて。よかったね。うんうん、あ、そうだ、せっかくだしみんなでお絵描きしない？え、みんなで？うん、好きなものを一つ描いて見せ合いっこするの。好きなものを一つ、面白そうだね。やってみようか。俺は立つ。お絵描きなんて子供っぽいこと。あら、絵に大人も子供も関係ないわよ。まあ、そりゃそうだけど。じゃ、決定だね。よーし、みんなで書いてみよう。みんなで絵を描けるなんて嬉しいな。いつもなら一人だけ描けなくて苦しかったけど、今はエナさんのおかげで大丈夫。お題は好きなものだったよね。それ
それなら私は芝生を描こう。わっ、ガイドの描いてるアイス本物みたい。え、そうかな。ルカさんの描いてる小鳥もすっごい上手。教科書とかに載ってそう。ニクの桜も綺麗だね。私も参考にしようかな。メイコさんの絵はかっこいいよね。ドラムの縁が光ってるところとか。犬だからエナさんが教えてくれた通りに、顔は丸くして、耳は楕円にして垂れ下がってる感じに。お、芝生は芝犬だから耳は垂れ下がってない。じゃあ耳は三角にしないと。あれ、耳を三角にしたら猫みたいになっちゃった。どうしよう。芝生の耳はもっと丸いけど、丸くしたらクマになっちゃうし。自分で想像して描くとどうしても変な形になっちゃう。大丈夫か、ほなみ。レンくん。何か困ってることでもあるのか。なんでもない。レンくんは何描いてるの。俺か、俺は自分のギターにさ。よく描けてるよ。あ、ほんとだ、かっこいいね。あれ、でもちょっと変だよ。目のギターの先こんなにとんがってないよね。まあ実際はそうだけど、こう描きたかったんだからいいだろう。絶対に見たまま描く必要もないんだし。俺はギターのかっこいい音が好きなんだよ。だからちょっと先を尖らせた方がかっこいい音の感じが表現できるなって思ったんだ。そういう書き方をしてもいいんだ。まあ絵には詳しくないし、カイトみたいにうまくは描けないけどさ、こういうのは描きたいように描けばいいって、それが一番いい絵になるって思うしな。こっちの方がすっごくレンっぽいかも。だろ、さすがに話がわかるな。書きたいように書けばいい。でもそれだと私はみんなに何を書いたのか分かってもらえないし。ほなみ、どう？書けた？あ、ちょっと待ってね。犬っぽくするなら耳は楕円にしなきゃだけど、どうしたらいいのかな。はあ、エナちゃん、今日はずいぶん悩んでるみたいだけど、どうしたの？なんとなくだけど、絵にもちょっと集中できてなかったみたいだったし。ああ、バレちゃってたか。ちょっとね。前の日曜、知り合いに絵を教えたんだけど、あの教え方で本当に良かったのかなって、わからなくなっちゃってさ。それって、教えたけど上達しなかったってこと？ううん、上達はしたんだけど、実は。そっか、エナちゃんはその子の絵の良さを消しちゃったんじゃないかって思ったんだね。うん、
しかしたら私が教えない方が良かったのかな、なんて。そんなことないと思うよ。え？エナちゃんはその子が絵を嫌いにならないようにって考えて教えてあげたんでしょ。苦しい時にエナちゃんがそうやって手を差し伸べてくれたことはきっとその子にとってもいいことだったんじゃないかな。ふたば、ありがとう。そんなお礼を言われるようなことじゃないよ。でも話を聞いててちょっと昔のことを思い出しちゃったな。昔のことって？私ね、絵が上手くなりたくていろんな人の絵を真似してた時期があったんだ。好きな画家さんとか同じ教室の子の絵とか、いいなって思った絵をひたすら真似てね。そしたらなんとなく上手くなった気がしたんだけど、なんだかだんだん描く気力が落ちていって、そんな時雪平先生が言ってくれたの。あなたの描きたい絵はこういうものでしたかって。それで自分の描きたいものってなんだろうってもう一度見つめ直して今の描き方に変えていったんだ。そうだったんだ。うん、前も話したけどエナちゃんの絵も真似したんだよ。エナちゃんみたいな雰囲気私も出したいなって思ってたから。でも同じような雰囲気は出せなくて、やっぱりその人の絵はその人にしか描けないんだなって思った。私の絵は私にしか、やっぱりそうだよね。私の絵が私にしか描けないなら、あの絵は、ほなみちゃんだから描けた絵なんだ。なら、私は。花見です。短い時間だけど仲良くしてもらえたら嬉しいな。よろしくお願いします。オートリエムだよ。みんなと一緒に楽しくワンダホイできるように頑張るから、よろしくね。の仕事をやっていくことだから、まずはみんなと仲良くなれるように頑張ろう。じゃあみんな何して遊ぼうか。おー、いいね、鬼ごっこ。じゃあ最初は私が鬼やるね。さあ先生から逃げ切れるかな。ちゃん元気だな。幼稚園の子もすごく楽しそう。いいよ。それじゃあみんなが聞こえやすいように
丸く円を作って座ってね。それじゃあ読むね。昔昔あるところに。見えるかもしれないよ。胴体と口を長い四角みたいにして、目はこの上に丸く描いて、はい、どうしよう。楽しく絵を描いてほしかったのに、悲しませちゃった。それに
私のワニじゃないって一体。あれあれ、どうしてみんな喧嘩しちゃってるの？エムちゃん大丈夫？何かあったの？ごめんなさい、エムちゃん。私やっぱりうまくできなくて。おお、みんな書いてる書いてる。え？エナさん？こんにちは、ほのみちゃん。様子はどうかなって思って、ちょっと見に来たんだ。でも、もしかしてちょっと、トラブってる感じ？はい。実は、なるほどね。私のワニじゃないか。はい。そう言われてもどうしたらいいかわからなくて。そっか。先にほなみちゃんに伝えなきゃって思ったけど、ちょうどいいタイミングだったかもね。ねえ、ほなみちゃん。その子の描いたワニってどれ？これです。これか。うん、なるほどね。ねえ、この絵のこと、もっと教えてもらってもいい？私、この絵すごくいいなって思ったから。本当だよ。だってこれ、ワニの口でしょ？ぐわーって縦に口開けて、何か食べようとしてるところ。え？うん。ワニのかっこいいところ、よく伝わってくるよ。まあ、正直。この絵、最初は何を描いてるのか全然わからなかったけど、よく見ると、ほなみちゃんなりに象の特徴を表現しようとしてる。多分、ここが耳で、これが鼻だ。偶然なんだろうけど、面白い表現になってる。ほなみちゃんの絵を見て、こういう絵にもちゃんと要素があるってわかったからなんだけどね。そうだ。ちょっと怖いけど、ギザギザの歯も描いたらもっとかっこよくなるかもね。食べてるところがかっこいいって思ったんだよね。じゃあ、それもどんどん描いてみよう。それじゃあ次は色塗ってみようか。何色がいい？いいね。じゃあ紫に塗ってみて。すごい。どんどん絵が生き生きしていって。こういうのは描きたいように描けばいいって。それが一番いい絵になるって思うしな。そういうことなんだね。そう。技術は表現したいものを形にするための手段。絵を魅力的にするために大事なのは、きっと。ありのままの自分を出すこと、なんだよね。
ごくかっこよくて素敵なワニさんだね。食べてるお肉も美味しそうだな。わかりやすくしたワニだから、ねえ、ほなみちゃん、ほなみちゃんのワニを描いてみてよ。でも大丈夫だって。そりゃ本物に似てないって笑う人もいるかもしれないけど、ほなみちゃんが素敵だなって思って一生懸命描いた絵ならきっと誰かに届くからさ。そのことを最初に教えてあげられなくてごめんね。いえ、大丈夫です。私、書いてみます。頑張れ、ほなみちゃん。覚えてるのは、小学校の遠足で動物園に行った時に見た、すごく怖いワニ。怖いけど、なんだか目が離せなくて。やっぱりこうなるよね。え？うん、ぐわーって襲ってきそうだね。ありがとう。それじゃあ、一件落着したみたいだし、私は帰ろうかな。え？エナさんは帰っていかないんですか？え？だって私、よく考えたら完全に部外者だし。あ、私からもお願いします。エナさんと一緒に描けたら、この子たちも私もとっても嬉しいです。ほなみちゃん、まあ仕方ないな。そこまで言うならやってあげよっかな。うん、できた。これは2匹の狼ですか？うん、昔動物園で見た狼。でも弟がずっと怯えててね。けど私にはすごく可愛く見えたから、怖い狼と可愛い狼両方を描いてみたんだ。なるほど、だから全然顔が違うんですね。変な感じって、もうちょい褒め方ないわけ？それじゃあ、もっと描いちゃおっかな。最後に太陽を描いて。構成もバラバラな絵がいっぱい並んで、すごくいい絵。
柄になれたならよかったです。またね。エナさん、今日は本当にありがとうございました。エナさんに教えてもらったおかげでみんなと楽しく絵が描けました。みんなニコニコになれたのもエナさんがいてくれたからです。本当にありがとうございました。大したことはしてないよ。でも力になれたならよかった。はい、とっても。私、絵を描くのが苦手だっていう気持ちばっかりあって自分の絵を全然好きになれなかったんですけど、でも今日自分の絵も少し好きだって思いました。あ、そっか、よかった。でもお礼を言うのは私の方だよ。花見ちゃんのおかげで絵の魅力ってなんだっけってちゃんと考えられた気がするから。そうなんですか。私は何もしてませんけど、エナさんのお役に立てたのならよかったです。それから一つエナさんにお願いがあるんですが。ん？どうしたの？あの、もしまたタイミングがあったらたまにでいいので絵を教えていただけないでしょうか。え？今日、絵を描いて、楽しいなって思ったんです。私は全然下手ですし、まだ誰かの前で描くのは恥ずかしいんですけど。でも、エナさんみたいに上手くなれたら、もっと絵を好きになれるのかなって。ほなみちゃん。私もまた、みんなでお絵描きしたいな。じゃあスケジュールが空きそうな時に連絡するね。ありがとうございます。そうだ、せっかくだし今度は本格的にデッサンとかやってみる。デッサン少しハードルが高いですけど、でもやってみたいです。次はみんなで大きなキャンバスに描いてみたいな。それでうちのリビングに飾るの。すっごい大作になりそう。でも面白そうだしいいんじゃない。また今度集まろっか。はい。今日疲れたけど楽しかったな。最後はみんなすごく楽しそうに絵を描いてたし。今日絵を描いて楽しいなって思ったんです。私は全然下手ですしまだ誰かの前で描くのは恥ずかしいんですけど、でもエナさんみたいに上手くなれたらもっと絵を好きになれるのかなって。花見ちゃんに絵を好きになってもらえてよかったな。あ、そういえば来週の課題あるのに全然手つけられてなかった。あ、もう急いでやらないと。前に指摘された消失点をなんとかしなきゃ。でも
た狼をもうちょっとちゃんと描いてみるのもいいかも。なんだか筆がすごく軽い。最近悩むことも多かったのに、もう少しだけ描いてみよう。できた。パースもおかしいし、ディティールも崩れてるから、雪平先生に見せたらボロボロに酷評されそう。でも、私は好きだな、この絵。まだまだ技術は身についてないし、描きたいことを表現できないことも多いけど、でも、私が納得できる絵が描けるように、頑張っていこう。